らんかった人はあれだけど、みんな初対面やって帰ってきないっておとなしい。GSI もでも結構使えるのあるよね。あ、これ何？これじゃん。本気終わった。山内選手みたいな。前から一切とか。あ、これそういうの。じゃあいいね。のぼちゃんがだいぶパスされてるでしょ、確か。そういうこと。あ、でもほら天使の輪がな前から思ってたけど、マジで確かにいつも煙たいのは大体天使の輪入れそうな時大体煙たい相当結構キャンプやってますそれだけはあかんわ。みんなかけちゃった。しわしわやん。じゃあ、ほんま朝系でだってフジヤの俺2.5見た時がっかりしちゃうもん。なんで5万円のテントなのこんなしわしわのヨレヨレの。